駆け抜けます。最も速い馬娘が勝つという皐月賞、成長を見せつけるのは誰だ。現在1番人気は成田大臣、2番人気を紹介しましょう。美輪早秀、ここまで無敗、2冠馬娘。サイレンス鈴鹿、現在3番人気、注目株の馬娘だ。私が一番期待している馬娘、気合い入れてほしいですね。ゲートイン完了、出走の準備が整いました。綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはサイレンス鈴鹿、1番、5番、期待通りの結果を出せるか。1番人気成田大臣、サイレンス鈴鹿、快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿、このままリードすることができるか。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。先頭はサイレンス鈴鹿、安心で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは1番、さらに5番、美輪早秀、4番手、そしてその外17番、内から行く10番、その後ろ3番、1馬身離れて15番、成田大臣、ここにいます。少し離れて9番、その後3、4馬身開いて6番、そしてその外を回って7番、その後ろから8番、内から2番、それを見るように11番、少し離れて12番、向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそ14馬身、順位を振り返っていきます。先頭は依然サイレンス鈴鹿、1馬身リード、続いて1番、美輪早秀、並んできた、内を回ります。5番、10番、外から行く、そしてそのうち3番、その外並んで17番、そのうち並んで成田大臣、1馬身離れて9番、後から15番、外から7番、6番、並びかけてきた、その後から8番、さらに2番、その後ろから11番、その外並んで13番、後方2番手に12番、まもなく第4コーナーカーブ、勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。この直線で勝負が決まるぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。やっと見えた。スピードの向こう側、静かでどこまでも綺麗な私が見たかったもの。サイレンス鈴鹿、武装はサイレンス鈴鹿、これは強い。残り200、成田大臣、追いすがるサイレンス鈴鹿、足色は衰えないサイレンス鈴鹿、リードは2馬身サイレンス鈴鹿、一着でゴールイン。実力をいかなく発揮しレースを制した。勝ったのはサイレンス鈴鹿、皐月を制し3冠の一角を手に入れました。2着、成田大臣。